はい、皆さんこんにちは。小学4年生の算数と国語を確認していきたいと思いますね。はい、今回に関しましてはこちらですね、倍の見方というのが算数の内容になりまして、まあ4つの問題ちょっと出しましたので、こちらを確認していきたいと思います。さあ、まず丸1番、さくらさんは色紙を28枚、妹は7枚持っています。では、さくらさんの持っている枚数は妹の持っている枚数の何倍ですかって書いてます。はい、こういう形でまず何倍ですかっていう倍の数を聞いている時ですね、こういう時には基本的には割り算で計算してもらいます。割り算ね。はい、ということは、じゃあどういう風な割り算を持ってくればいいのかなってことなんですけれども、ここがポイントですね。さくらさんの持っている枚数が妹の持っている枚数の何倍ですかって言って聞いてるんですね。ですので基準となっているのはさくらさんの方ですね。さくらさんの持っている枚数が妹の持っている枚数よりも何倍ですかっていうのを聞いてますんで、やり方としてはさくらさんを先に持ってきてもらって、それを妹の枚数で割ってあげる、こういう形になります。まあ、つまるところこの文章に書いてある順番通りの形でですね、割り算の式作っちゃえばいいわけですね。そうするとさくらさんが28枚、妹は7枚っていうことで、28割る7をやってくれればいいんですね。そうすると4と出てきますので、答えは4倍ね。こんな形でやってもらうといいでしょう。続けて丸2番、大きいバケツは18リットル、これ水が入ってますね。小さいバケツには3リットル入っています。では大きいバケツには小さいバケツの何倍の水が入っていますかってことですね。はい、というわけなんで、大きいバケツ、これが一番ね元になっている大きさですね、何倍ですかっていうのに当たる大きさになります。ですので、この小さいバケツで大きいバケツ割ってあげましょう。大きいの割る小さいと、こういう形です。はい、そうすると6と出ますので、答えは6倍ね。こういう形で問題文の順番通りにぜひ割り算を作ってみてください。はい、じゃあ3番いきましょう。今度はリンゴが120円で、メロンの値段っていうのはリンゴの値段の4倍なんです。で、メロンの値段はいくらですかっていうのを聞いてる。はい、メロンっていうのはリンゴの4倍って言ってるんですね。はい、この倍と言ってます。何倍って分かってますね。はい、こういう時に関しては、掛け算で求めてもらいます。で、リンゴの値段の4倍なんだよってことですね。っていうことは、リンゴの値段の120円に4倍してあげちゃえばメロンの値段が出てくると、まあこういうことですね。はい、そうしますとこちらの方が480と出ますので、答えは480円とね、こんな感じで出してもらうといいでしょう。じゃあ続いて、赤い紐が 140m で青い紐は赤い紐の3倍です。はい、ここですね、赤い紐の3倍ですよって言ってるわけですね。じゃあ赤い紐をかける3倍してくれればいいんで、140×3 という、こういう計算が出来上がります。はい、そうすると420と出ますので、はい、単位を間違えないようにね、 420m になりますね。こんな形で出してもらうといいでしょう。というわけなんで、倍の見方は比較的やりやすい問題になりますから、ぜひとも皆さんこの辺もう一度ねよく見直してみてください。はい、ではですね、続けて国語の問題に移りたいと思いますんでね、画面が一度変わります。チェンジです。はい、では国語の方なんですが、今回はですね、漢字の書きをちょっと確認していきたいと思いますね。授業でもテキストを54、55ページでやったんですが、ちょっとね、やはり漢字の書き皆さん苦手そうにしてましてですね、あまり書けてませんでしたので、ぜひよかったらもう一回ねこれを見てですね、何かノートかなんかに練習してみてください。で、学校ではまだ一つの花にね入るか入らないかというところだと思うんですけどね、この後学校の方で一つの花をやっていくと思います。自分の方では夏休み中にちょっとね先取りで一つの花やらせていただきましたね。まあ、ちょっと戦争中のお話で非常にね悲しいお話ではありました。
ですので、まあ、漢字もね、戦争とか飛行機とか、ね、まあ、包帯とか兵隊とか、ね、文化とか、まあ、そこら辺ですね、ちょっと、戦争に関する漢字が結構出ております。さあ、そんなわけなんで、ぜひですね、一度書いてみてください。まあ、動画は止めていただいても構いませんのでね、一回書いてもらってから、それからぜひこちらの答え合わせね、確認していただきたいと思います。はい。ではですね、参りましょう。まずは戦争の字からですね。戦争ですね。はい、続けて、飛行機。はい、わかりました。はい、焼き魚の焼くっていう字ですね。こうですね。はい、包帯。ね、ここ跳ねるの忘れないで気をつけてください。はい、次で、泣き出す。はい。で、勇ましい。カタカナの間に男と書きまして、マッシー、マッシーが送り仮名で入ります。そして、文化。ですね。そして、兵隊。そして、一位。こんな形で入ってもらうといいでしょう。はい、というわけで今回ちょっとね漢字の方やらせていただきましたが、こんな風にもう一度ですね、漢字の書き確認してみてください。では、本日はここまでになります。また次回ですねお待ちしておりますのでよろしくお願いします。ではまた、じゃあね。